質問です。私も議会制民主主義は結局金満になるので疑問なんですが、太田隆氏のように武装闘争の可能性についてはどう思われますか？ダメだと思います。武装闘争っていうか、まあ、戦争っていうイメージで考えた方がいいんじゃない。紛争とかやっぱね、最終手段とかね、どっちか最終手段って言い方もダメなんだな。人間の精神がこじれて結局ダメになる、人間ってクズの集まりだからダメになるわけですけど、その結果戦争になったり紛争になったりすることは歴史上たくさんあります。これ人間の性だから否定しようもないんだけど、存在するかしょうがないんだけどさ、でも非常に下策だと思いますよね。それでまあ問題解決することはあんまない、もっとろくでもないことになるのがオチっていう感じだから、そういう意味では戦争とか何でもいいけど、そういう手段とかっていうのは非常に下策だと思う。そんなんやったらもう昔の決闘じゃねえけどさ、そういうとこあったんですよ。人間のね、善なる心がほんの少しだけこう残ってたから一騎打ちってのあったんだなみたいな、そういう感覚あってもいいと思います。代表者出して一騎打ちしてっていうのとかね、昔ありましたけども、全員死んだらさアホくせえじゃんみたいなっていうので代表を出して戦わせたっていうところはあったんで、まあその方がマシだよね、感覚的にはマシじゃん。でも実際その後にまた戦ったりするかもしれないけどね、そういうとこあったんですよみたいなのは考えたいのだが、これもこの人が悪いとは言いません、悪いとは言いませんけども、やっぱりね正義論者なんだよと思った方がいいな。虚無主義の世界観や虚無主義者にこの理屈やこの和法は通じないんですよ。議会制民主義は結局金満だから問題だと思いますって、そんなこと分かりきっとんねんおいみたいな、それは偉そうに言うところでもないしみたいな。でもね、議会制民主主義とか民主主義っていうのは理想を追い求める手法じゃないんだから、とにかくみんなが妥協しよう、妥協の塊、これが民主主義ですから、最悪を避けるのが民主主義の最も大事なところ、最善を求めるのじゃないのよ。でもネット層で俺分かってるぜ感のやつは、いかに俺が最善で俺が正しくて俺がね正義の味方で俺は天才だって言いたいだけなんだよ。だからこんなこと分かってるぜっていうのを言うわけよ。そんなことどうでもいいしみたいな感じなんだよね。だから民主主義っていうのはそれを追い求める技法っていうことになるので、金満になってもそれは当たり前なんですよ。人間はそういうふうな欲求とか欲望しかないんだからさ。だからそれをさらに法律とかそういうのにコントロールしようとするっていう風にする。だからバカがバカをどうやってコントロールするかっていうことを考えながら、さらにバカがバカな演劇をするためにどうやってやっていくか。でもとりあえず戦争を起こりにくくするように努力しましょうかみたいな。全体としての風潮としてどういう風にみんながしたいのかっていうことを一応採用してあげますよっていうことで努力してる手法に過ぎないわけよ。だからバカが集まっても絶対バカになるわけじゃん。だからそれは当然いい方向には進まないですよ。それでも最悪はとりあえず避けるように努力をしてると。戦争が起こったら戦争反対とかって一応言ったりとかするわけじゃん。ね、まあそれも他国の今のなんかも他国ね、他の国やからっていうことで好き勝手みんな言っとるだけやけど。っていう風なイメージだから、それぐらいの価値しかないっていう風に思えれば、民主主義がそこまで悪いっていう風には言い切れない。とにかく人間が編み出したものは全てクズなんだからって思えると思いますよ。あのね、銀英伝ですね、銀英伝。銀河英雄伝説。いいと思うよ。ほんと銀河英雄伝説ね、田中良樹のね、名作だと思うよ、俺。とにかく僕はもう中学生の時のね、最初の方に読んでて、なるほどなと思い、大人になってからでもね、今でもね、いや、名作やなと思うのが銀英伝ですね。銀英伝はこの辺の政治システムの話がそのまま入ってます。古くからある政治的なことの学問で言われてきた処方について、とてもよくまとめている。一般人分かるように書いてくれてるから、銀英伝読んでくれるといいかなと思いますね。はい、次。